おはよう。あら、今日は昨日と違って元気みたい。今日も誰かと待ち合わせ？驚きすぎ。わからないと思ったかね、一人息子。ぼーっとして車にひかれないようにね。気をつけるのよ。まあまあ、じゃ気をつけていってらっしゃい。頑張るのよ。おはよう。今日もいい天気ですな。
ね、今日はポリーだけじゃなくてユーナも一緒なの。知らずだもいいことに近づこうだなんて。狙われてるのはヨシキ。狙ってるのはうちの犬子だから、私が悪いんす。バカ、誰も歩みを責めてんじゃないんだからさ。うるさい、あんた黙ってろ。低いくせに。ユーナ、ちょっと失礼じゃないかな。まあ、背はどうでもいいわよ、背は。で、だいたいあんた、背もそうだけど、あんたとあの子に釣り合うわけないじゃない。つか、誰よ、あんた。あんた誰よ、何県何市のどこの誰で、偏差値と学歴は。てか、ちゃんと地球人なんでしょうね。ちゃんと挨拶してないと思うよ。あんたね、どこの馬の骨とも知れないやつに。馬？骨？言うな。アサリユーナね、神宮寺の家とは懇意にさせてもらってる間柄ですの。
の名字知らなかったの？しまった。ユーナは私の親友なんすよ。よろしくしてあげてね。で、ユーナ、この人が昨日言ったヨシキね。得意技は犬に噛まれる。よろしくなんてしない。ことはユーナって呼んでいいからね。なんでよ、知らない男なんかに。じゃあぽよ。あー、わかった、ユーナでいいから。いい、ユーナ以外で呼んだら殴るからね。あんまり怒ってるとユーナって呼んであげないぞ。でさ、どこの将棋部なの？あんた。へえ、まあまあじゃん。あそこの将棋部、結構強いのね。そうなんすか？だろうけど。そうかな。白磯の新入生室、海辺の方にあるんだよ。あ、バカ、もうまた自分から言って。藤ヶ崎ってここから近いの？まあね。これから部活っすよね、ヨシキ。
私も行っていいっすか？繋げておかなきゃダメかな。ダメ。ダメっすよね、やっぱり。少年、ん？誰だい？そこの女子二人は。二股？はじめまして。将棋部の見学に来ました。白磯将棋部の浅利優奈と神宮寺あゆみの2名です。行儀のいい子はお姉さん好きだな。じっくり見学していきなさい。白磯か。うん、今日は顔出せるかわかんないけどさ、部長あたりでもからかってやってよ。はい。じゃあな、うまくやれよ少年。それで連れてきたわけか。謝ることはない。強豪白磯の期待の星が二人も来てくれたんだ。勉強させてもらおうじゃないか。
様式。様式ってば。誰？誰なの？あそこの二人。そんな人たち、ヨシキが連れてくるの？どこで？いつ？どうやって？なんでもない。私、陸上部の方を戻るね。さて、どうしましょう。練習風景を見せるというのもありきたりだし、そんなことは彼女らも望んでいないだろうし。では決まりね。はい、皆さん、では本日は急遽練習試合ということで、一曲お願いしたいですが、お二人。それでそちらは誰が出ます？部長さんと副部長さんにぜひ一曲お願いしたいんですけれども。ほう、望むところであります。
残念ながら副部長の楠木君は体調が悪くてね。君は遠慮してくれたまえ。やるであります。じゃあ、私が相手になりますね。よろしく。れっきとした軍人将棋に何を。軍人将棋は将棋と違うの。あなたの元帥落ちてしまうわよ。だから元帥なんてないの。原爆がここで。原爆とかもないの。まあまあ。軍人将棋にしろ将棋にしろ、対局中の死後は厳禁だ。よって両者ともに反則、引き分けということで。でもいいわ。さて、お嬢さん、対局相手は僕でいいかな。え？あたし、様式がいいっす。だそうだよ、ハサミヤ君。頑張るしよ。
では、一曲勝負ということで。はじめ。気を落とさないで。君、よくやったわ。相手が相手だしね。そんなに落ち込むことは。試合が終わってから言おうと思っていたのが、あだになっていたかな。
クスノキ君の言う通りだ。そう落ち込むな。相手は育成会期待の天騎士だぞ。もちろん育成会に所属していたら何であれ学術機関の将棋部には入れない。あくまで育成会が注目している新人ってことだが、インターネットでは騒動になってるし、頑張ったわ、本当に。私はあそこよりこっちの方が居場所があるし、その顔だと負けたっぽいね。あの子そんなに強かったんだ。でもさ、ヨシキって将棋始めてまだ4月からだから4ヶ月じゃない？4ヶ月でそれだけ分かったならいいんじゃないの？弱いのは当然じゃない。早めに強い人と当たれてよかったんじゃないの？落ち込んだって強くなれないでしょ。取り柄ですから。ま、何にせよよかった。なんかヨシキの元気ない顔見たら私も元気出ちゃった。まあ、愚痴くらいならいつでも聞いてあげるから。
げえ、日沈んじゃったよ。今日は寄り道はなしにしましょう、ヨシキさん。